血は多ければ多いほど良い。いい成果を出したようだな。こちらも見習うとしよう。先を急ぐぞ。気持ちいいな。おう、世話焼かせちまったな。ここから切り返すぜ。便利なものよな。気持ちいい。そうじゃ、ここにはプラントがいる。倒さなければ制圧はできないぞ。やっやっ
続くかしら。やっ、その指輪全然似合ってないんだから。あれこそ負け犬の遠吠えだな。レガリアは世の薬指でこそ生えるもの。似合ってる、絶対に似合ってる。そうであろう、奏者よ。レガリア世に似合っていや。嬉しいが、そのなんだかやはり情熱的なのだな。よいぞ、許す。世の手指に触れるがよい。うん、最高級の白磁に触れるように優しくだぞ。奏者はやはりなんだか前のめりで、し
歌詞だな。ここではその配下の四騎たちも姿は見えぬとはいえ目はあるわけで、せっかくならマイルームでゆっくり。いや違うぞ。要は前のめりな奏者の情熱をこそ受け止めよう。しかしあれだ、ひとまずこの領域は安泰だぞ。エネミーもわかぬようだし、正真正銘の新たな領土となったよっ。奏者、聖杯戦争の保健室ほどではなくとも、マイルームには診断と治療。すぐに。どうなさるおつもり。何？この陰頭と関係、横連母と悪巧みが一体となった声は。いかにもまさしく、ここに、ここに。マスターを求めて行く清掃。三千世界のカラスを殺し、朝が来ぬよう祈りましょう。ここは我が国、神の国。水は潤い、実り豊かな中津国。国が打つ穂に水注ぎ、高間巡り、読み巡り、巡り巡りて水天日光。カードにキュートな青き装いをまといて、サーヴァントキャスター、今ここに水産です。やはりキャスター、貴様生きていたのか。懐かしいなどと何を言う。あやつは確かにそなたに協力し、共に聖杯戦争を戦ったサーヴァントだ。しかしそれは腹に一物あってのこと。あやつは何やら怪しい企みでそなたと仮契約し、聖杯を狙った太っ、ま、悪の栄えた試しはなし。最後には脱落したのだが、言えば貴様どうしていなくなったのだ。聖杯戦争の終盤、いつの間にか姿を消していたが。いつの間にかじゃねえですよ。あなたがムーンセル中枢に通じる道でドーンと私の背中を押して月の裏側に落としやがったんじゃないですか。はて、何のことやら。わからない。世には点でわからない。そうしゃよ、あやつの言い分には一切耳を貸さぬように。基本ピンク色の発言しかせぬ狐ゆえな。純真無垢なご主人様をそそのかしたり横連母していたのはどちらなんだか。ま、いいですけど、すぐにそちらのご主人様も私のものになりますし、今度は本気でどちらも落としに行きましょう。ああ、助けを求めるマスターのお声が私の耳にビビッと来ています。私、悲しみと欲望でどうにかなってしまいそう。
今は貴様の復活にかまっている時ではない。文句があれば後ほど来い、キャスター。今は奏者を休ませることが先決だ。貴様とてそれぐらいの心遣いは備えていよう。それはもちろん、ご主人様のお体は何より優先すべきことですが。それも今ひとときの辛抱と申しましょう。心が痛みますが、それはそれ、これはこれ、たまには強硬手段に訴えるのも良妻の務めです。というか、てへっ、玉ももう取っちゃってるんだな、強行手段。たまにはどころか、いつも強行策なのが貴様だったが。まあよい、世も人のことは言えぬ、あえて流す。腐れ縁ゆえ一応聞いてやろう。キャスター、貴様何を企んでいる？企みなんて人聞きの悪い。私はただ自分の本性に従っているだけ。何も分かっていないあなたとは違うのです。ほんと愚かな皇帝陛下、ご自分が何と寄り添っているのかも分からずに。レガリアが一つきりだとお思いになって、新たな王を気取るのはさぞや楽しかったでしょう。でもそれも今日この時をもっておしまいです。もう一つのレガリアの所有者として今ここにあなたへ宣戦布告いたします。宣戦布告だと？もう一つのレガリア？ええ、どちらも言葉通りに。ほら、この通り。奏者が二人。どういうことだ？なぜ奏者をはべらせている？世のマスターがどうして二人。巫女？あら、お分かりにならないんですね、セイバスさん。それは少しだけかわいそうですけど、構いません。私の方がずっとかわいそうだったんですから、あなたも少しくらいは苦しむべきと思いません？ですので、かわいそうついでに私宣言しちゃいます。宣言？ここに私はのたまいましょう。
これよりはセラフ全域の支配をレガリアとご主人様にかけて、私正真正銘のセラフの支配者になりますね。うむ、妄想全開のよまいごとご苦労だが、諦めよ夢見がちな狐よ。セラフの信用は世だとこのレガリアが示して。だからこの薬指のレガリア見えません。月の王権を持ってるのは今やあなただけじゃないのです。その証拠に、はい、そちらに情報を転送しておきましたから、後でじっくり確認なさいませ。現在セラフの支配権はこちら可愛いタマモちゃんが 50%、 そちらおバカな皇帝様が 50%。 お分かりでしょうか。綺麗さっぱり、私たちの戦力は拮抗しているのです。通した金妻のように美しく半分化です。空に太陽が2つあっては地が焼けるというもの。この数日でセラフの順次拡大に伴う新規領域と基地領域を合わせた全域の 50% ほどこちらの支配下に置かせていただきました。ですので残りもあっけなく、文字通りすぐにこちらで平らげましょう。あなたにはひとかけらも渡しません。ですから。ですからどうかお覚悟を。それまでそちらのご主人様は不本意ながらあなたにお任せし、いずれ仮初めの城は燃え尽きましょう。ムーンセルは私にレガリア、私は渓谷の美姫、国あらばこれを荒らし、民あらばこれをもてあそぶ、その本性には抗えませんゆえ。勇者の双子のようなものまで引き連れて。皇帝にして神王たる世に対してあの物言い、こともあろうに宣戦布告まで。もう一つのレガリアだと、バカな、そんなはずは。というか勇者、体は大事ないのか。そうか、それは何よりだ。だが、まずはマイルームへ戻るとしよう。
奏者よ。初陣はどうであった？率直な、そして素直な感想、特に許す。よこそ最優のセーバーにふさわしいということか。加えて、月の聖杯戦争に勝利したただ一人のマスターが傍らにいるのだ。世が強いのは全くの道理であった。うむ、世の奮戦をねぎらうそなたの言葉は嬉しいが、それはそれとしてだな。奏者よ、今回その奏者は世の指輪の中にだな。あそこに入った感じはどうであった？本当に辛くはなかったか？世はそなたに無理を強いてはいないか？